魔法の言葉。わしが精進しろ、励めと口を酸っぱくして言うのは、怠けていては己が真の際に巡り合うことができぬからだ。藤沢周平。どうせ人生の本質は辛く、人間は孤独なぐらい100も承知している。普通の生活を続けていくことの方がよっぽど難しいことなんだよ。藤沢は蝉しぐれなどの時代小説を書いた直木賞作家である。終戦のラジオ放送を当時勤務していた役場の控え室で聞いたとき、喜びも悲しみもなく、私はだだっ広い空虚感に包まれていた。しばらくしてこれからどうなるのだろうと思ったが、それに応える人は誰もいないことも分かっていたと語る。耐えるたびに少しずつ人生が見えてくる。今はゆっくり休もう。